人の成長の定義は心的な変化です。知識と経験です。知識と経験がないと心的な変化でも絶対起こらない。もっと言うと心的な変化を起こすためには何かを経験する、もしくは知識を増やす。本質的には同じで新しい情報を得る。新しい情報を得ない限り心的な変化は起こりません。そうすると結局知識が増えたら成長なのかっていうとそうでもない。でも一方で成長できたなって思える知識なんです。この条件になっているのは、目標です。つまり大人の成長は目標に近づいた時に成長したって実感できる。なのでみんなバラバラです。